皆さん、こんにちは。生体闇アビのミラクチです。旦那さんのね、いびきがうるさいっていうことで、枕っていうね、対策があるかと思います。特にオーダーメイド枕ですね、高さの方をしっかり合わせてあげると、かなりいびきというものはかきにくくなります。やはり、いびきっていうのはこの気道ですね、空気の通り道が何らかの原因で狭くなっていますので、そういった場合は、その空気の気道を広げてあげるために、その高さの方を正確にしてあげると、かなり呼吸がしやすくなりますので、広くなるとそれだけね、強く息を吸い込もうっていうか、その呼吸ですね、しなくても大丈夫なので、無理に入れてしまうと、やはりその振動音が大きくなってしまうっていうのはあると思います。実際にそういった広げてあげるというのは非常に有効ですので、いびきで悩んでいる方はね、そういった枕の高さの方を気にしてあげた方が良いと思います。実際の旦那さんですね、そういうちょっとなかなかいびき書いてても、なんか直してくれないというか、気にしてないっていう方も見えますので、そういった方はちょっと録画とか録音とかして、もうこんだけうるさいんやから、なんとかしてくれっていうのはね、ちゃんと言ってあげた方がいいと思います。実際に客観的にね、そういったいびきを書いてるっていうのを聞かせてあげないと、ご本人さんも結構わからなかったりしますので、実際そういうので、ちゃんと客観的にね、知ってもらうと、そういう、何らかの対策ですね、打ってもらえるかと思います。